はい、どうもこんにちは。こんにちは。はい、ということでね、今回はメンタルセラピストのですね、うたこさんが半年でインスタのフォロワー8385フォロワー集めて、で月商で7桁をですね、達成した方法についてね、いろいろねぼりはばり聞いていきたいなと思うんですけれども、うたこさん本日はよろしくお願いいたします。こちらこそ、修二先生、いつもありがとうございます。こちらこそです。はい、ではまずちょっと、うたこさんのですね、ちょっとフルネーム教えていただいてもよろしいでしょうか。はい。はい、名前は、スネズミうたこと申します。スネズミうたこさんですね。はい。はい。スネは、ひらがななんですね。難しいから。ひらがなで、スネズミと。で、うたこさんですね。はい。うたこは漢字です、はい。ありがとうございます。今の職業というか業種っていうのはどういった形で活動をされていらっしゃる感じですかね。今はですね、潜在意識の女神性をもう開花するっていうことで、うんうん、女神性調整心理学っていう、うんうん、心理講座を提供しています。女神引き寄せ、まあ、引き寄せの、まあ、スクールですよね。そうですね、愛と幸せを叶える、うんうん、引き寄せ心理学ですね。引き寄せかける心理学。なるほど、引き寄せかける心理学と、うんうん、はい、スピリチュアルも含めた、うんうん、オリジナルのメソッドですね。なるほどなるほど、はい、かしこまりました。この引き寄せと心理学を用いた、まあ、スクールなんですけれども、だいたい今このインスタで集客、まあ、集客媒体って今何使われてるかっていうのをちょっと聞いていきたいんですけれども、これは今はね、はい、全くインスタだけです。あ、インスタ1本で。インスタ1本です。なるほど、インスタ1本でやっているよと。インスタのはい、ブログも書いているんですが、最近はもうインスタ1本ですね。うんうんうん、なるほどなるほど。じゃあインスタから LINE アットみたいな感じですかね。そうですね、はい、じゃあインスタのみで LINE アットに、見込みのお客さんを集めていると。インスタと LINE アットですね、はい、うです、うん、はい、OK です。だいたいインスタ始めてから期間ってどれぐらいな感じですかね。そうですね、修二先生のところのスクールに入って、はい、入ったのは去年の10月ぐらいですけど、インスタを始めたのはもう1月ぐらいからですね、うん、じゃあ今年の冬ぐらいか、1月から始めて、だいたいまあ半年ぐらい。そうですね、半年から、うん、半年でだいたい8300フォロワーぐらい集まってるっていう。そうですね、半年近くで、近くで、なんかちょっとサボってた期間とかってあったりするんですか。はい、ちょっと今月サボってあ、そうなんですね。それサボってなかったらもう1万いってたかもなみたいな。今月本当は1万フォロワー目標だったんですけど、ちょっとサボ、うん、まあそうですね、家族にちょっと不幸があったりとかして。ああ、なるほどですね。そんなことでちょっとできなくて、うんうん、達成、はい、まあ、続けていったら1万フォロワー行ってたって感じですよね。そうですね、1万目標にしてます、うんうん、まあ、1万フォロワー全然来月までに狙えるかなっていう感じですよね、この調子だったら。そうですね、うんうん、なるほどです。でちなみに売上っていうところで言うと、はい、どんな感じですかね。あ、おかげさまで7桁達成。7桁、お、素晴らしいですね。月商7桁ですね。はい、はい、7桁100万。たこさん今、商品の単価とかはもし差し支えなければ、ちょっとこういった単価の商品を平均単価として扱ってるよっていうのも教えていただけたらなと思うんですけれども。はい、うん、今まではですね、まあ、40万ぐらいの講座ですね。だいたい10ヶ月ぐらいで10ヶ月40万の、はい、講座ですね。こちらはなんかオンラインの講座とか、はい、うん、オンラインでもいいし、リアルでもどちらでもいいんですけど、うんうん、まあ、好きな方を選んでいただけるっていう風にしてるんですね、うんうんうん、女性だから忙しいので、うんうん、今は Zoom でやる人がやっぱり多いですかね。いや、多いですね。しかもなんか Zoom だとその全国のお客さんをターゲットにすることができるんで、なんかすごいなんかね、お客さん本当は地域に絞ったビジネスで全然売り上げ上がらなかったっていう人が全国に証券広げた途端に売り上げがやっぱり上がりやすくなったっていうことも結構あったりするんで。はい、 Zoom 便利ですよね。 Zoom めっちゃ便利ですね、うん、僕の最近 Zoom セミナーね、この間やりましたけれども、どこだったっけな、海外で、香港から受けて
ていらっしゃる方とかいたんですよね、僕のセミナー。すごいですね。そう、結構今ズームは本当にね、地域の垣根っていうのがなくなってきてるなって感じるんですけれども、うん、なんかここでじゃあ実際に40万円の商品が、まあ、月に3本とか4本ぐらい売れてるみたいな。そうですね、もう3本なので、そうで、あの3、4本っていうか、そうですね、当日お申し込みになるとちょっとお安くなりますので、うんうん、はい、なるほど。いや、秋からは今度あの養成のスクールも始めようかなって思っているので。ああ、今後は養成スクールも始めていく、うん、セラピスト、メンタルセラピストの養成スクールみたいな。そうですね、講座各種いろいろ揃えているんですけど、うんうん、まあそうですね、値段の単価としては、まあ、40万、20万とかいう、10万とかいうのもありますし、うんうんうん、いろいろ用意してます。なるほどですね。はい。うんうん、なんか、歌子さんが、まあ、今回その集客できた、まあ、ポイントとして、ちょっとあの、はい、歌子さんのですね、インスタグラムのアカウント、ちょっと今画面のここら辺にちょっと表示をさせていただこうかなと思うんですけれども、今画面に見えているですね、こちらが歌子先生のインスタのアカウントなんですけれどもぜひね、この動画見た方はぜひフォローも、してみていただければと思うんですが、歌子さんはですね、なんかインスタの投稿とかで気をつけてるところとかってありますか？そうですね、修二先生からいろいろ教えていただいておりますので、うんうん、やっぱりあの文字を大きく、文字を大きく、うん、確かにね、最近の投稿とかすごい見やすいですよね。そうですね、うん、ちょっと文字が小さくてあのなかなか見づらいっていうのがあったので、うんうん、今文字を大きくするっていうことをちょっと気をつけているんですね。なるほど。なんかお客さんがスマホで見た時にもパッと目に入るぐらいちょっと大きめの文字をタイトルに入れてあげるっていう。そうですね、そこは気をつけてます。うんうんうん、なるほどなるほど。その他には何かありますか？なんか文章とか投稿の文章とかで気をつけてる点。投稿の文章は本当はちょっと長すぎるんですよね。なんだけど、うん、全部自分で書いているとどうしても長くなっちゃうんですが、うん、あの私の生徒さんからは、うんうん、このスラスラと長くてもスラスラと読めるっていうふうにすごく言っていただいて、うんうん、あの長くても大丈夫なのかななんてちょっと思っているんですけど、うんうん、あのインスタはそうなんですよね。投稿って本当にお客さんが求めている情報を提供しているのであれば長くてもむしろ読んでくれるんですよ、うん、でむしろそっちの方がコメントとかいいねとかもたくさん来たりするので、全然あの Facebook の投稿ぐらい長くても OK っていう感じですよね。ああ本当にね、ちょっと長すぎていつも削除しながらちょっと上げている感じなんですけど。はいはい、あ、そうなんですね。そうなんですよ、文字数が多すぎてちょっとあの入らない時もあるので、うんうんうん、はい、まあ目いっぱい入れてる感じですかね。でも本当はもっといっぱい伝えたいことがありすぎて、うん、はい、素晴らしいですね。ためになる情報をしっかりと書くということですね。うん、あのそうですね、私も悩みがあったので、うん、同じようにこう悩んでる人とか生きづらさを感じている人とか、うんうんうん、パートナーシップ、特にあの私恋愛メンタルについてあのお話をしたりもよく相談も受けるんですけど、うん、やっぱり最小単位なのでね、あの一番コミュニケーションを取る中で、うんうん、そしてやっぱり恋愛がうまくいってないとちょっと仕事にも影響出たりとか、うん、男性は違うかもしれないんですけど、そういうところでやっぱり素敵なパートナーシップが築けることが、うん、やっぱり女性の幸せに直結してるかなっていうところあるんですね。うん、なるほどですね。はい、今回その歌子さんが、我々のところでですね、学ばれる前と後でのちょっとなんか心境の変化であったりとかですね、まあ、なんかその現実的にその売り上げが上がった後どういったところが変わったのかとか、そういったところもちょっと聞いていきたいんですけども、はい、あのスクールに入る前って例えば集客とかってどういう状況だったんですか？スクールに入る前はですね、うん、エステサロンを、まあ、今もやっているんですけれども、うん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 、あのエステの集客がなかなかうまくいかなくってスクールに入ったんですけれども、うん、もうあのそのハートケアをしたいっていう私の望みがあったので、うんうん、その心理医学のね講座をちょっと作れるようになって、うん、経済的にはちょっと安定したので、うんうんうん、それでパ
あれですかがね。うまくいってますし、すごい今精神的には安定している状況です。精神的には安定してると。まあお金的にももちろんそうなんですけど、そうだからすごく楽になりましたね。精神的に安定していると。そうですね、やっぱりそう、どち逆らも大に、事ですよね。経済的な豊かさも精神的な豊かさもね。ですね。なんか売り上げ上がってなかった時って、なんか辛かったエピソードとかってありますか？なんいか、やー、たくさんありますよ。例えば。たくさん、まあ、ありますね。やっぱり、やっぱお金ないと、ちょっと心落ちますね。お金ないと心が落ちる。そう。本当そうですよね。なんかよくあるのが結構、今までいろいろお金を使ってきて、で売り上げが上がらないから、結局入ってくる収入よりも出てく収入の方が多いみたいな、支出の方が多くて、でもうなんかいわゆる返済に追われるみたいな、そういったこととかってあったんですか？そこまではなったことないんですああ、けそこまでやっど、たことないですね。そこ僕のま場合ででしたね。こう切羽詰まったことはないんですね。なぜかというと、引き寄せを使っているので、私お金に困ったっていうこと、そこまで困ったっていうことはないんですね。もうそれはすごいですけどね。ただなんか、スクールに入る前にできなかったことが今好きな仕事として実際実現できつつあるっていうそうですこね。れおは金を稼ぐのが目的っていうわけではなかったので、やりたい。やっぱりその女性をサポートしたいっていうかね。女性をサポートしたいまあ、あくまでもお金っていうのはツールだから、お金がもう稼ぐことが目的じゃないじゃないですか、皆さんもミッションは。ああ、本当それ思いますよね。なんか、稼ぐっていうのも実は手段の一つで、稼いでその先で、じゃ例えば家族と一緒に、例えばじゃ旅行行ける時間とか家族との時間だったりとか、その次に自分がやりたいこととかを実現するための、まあ、手段だったりとかする場合が僕もほとんどだと思うんですよね。やっぱり修二先生もそうだと思うんですけど、やっぱり世の中の人に役に立ちたいっていう、やっぱりそこがやっぱりビジネスを起こす一番じゃないですか。そうですね。まあ、我々の場合だったら、まあ、その各業界の SNS 集客のプラットフォームを構築する架け橋になるっていうミッションで我々やったりもやらせていただいてるんですけれども、まあ、やりがいってやっぱ一番大事ですよね、ぶっちゃけ。そこなんがだなかんいだ言っとて。逆に成功できないと思うんですよね。やっぱりメンタルっていうか。しかし、うたこさんがおっしゃることはすごい説得力があります。ありがとうございます。そう、メンタルトレーナーとしてね、やっぱり目標設定ってすごい大事ですよね。めっちゃ大事ですね。なんか、うたこさんが今回、例えば、我々のスクールもそうですけれども、なんか一歩踏み出して、じゃあここで学ぼうと思えた、結構勇気がいることだと思うんですね、一番最初って。別にね、スクールも別に決して安い金額でやってるわけではないので、っていうところで、なんか一歩踏み出せたきっかけとか、もしくは秘訣とか、なんかうたこさんなりの考え方とかですね、そういうのがあればちょっと教えていただけたら、この動画見てる方にもですね、なんか参考になるかなと思いますので。まず私がこの修二先生のスクールに出会えたことも引き寄せなんですね。なるほど、出会いは引き寄せであると。そう、私が探したわけじゃないんですね。だから、私の、彼が見つけてきてくれて、あ、うたここでさん学びなのさパーい。トナーの方が、こういうスクールあるよ。あるよ、ああ、なるほど、なるほ行ってみたらっど。ていう感じで、それで紹介してくれて、だからもうそこも引き寄せで、だから私は LINE 学科のお金を引き寄せスて、クールのお金を引き寄せて、スクールスクのおールの金を方引きでも寄引きせ寄てせてたみます。たいな。なるほど。その、LINE とか SNS とか学べる学科に入るためのお金を、じゃあその、まあ、引き寄せて、用意したと。用意しだからて、お金が入っなたいと。からスクールに入れないとか、お金ないがとないか。からっていう人いますよね。まあ、やっおぱいます金よがなくね。ても引き寄せられるので大丈夫です。お金がないは言い訳だと。それはい引きや寄いせや、ることだ言い訳と。ではないんですけど、お金がないっていう周波数はお金がないを生むか ら、ああ、なるほどね。これ大事ですよね。確かに。お金はある。
お金がないって思うとお金がないって言いたくなるような現実にばっかりに目が行くようになるし、そういうのを引き寄せてしまうし、そういう行動瞬間にもなってしまうってことです、ね、うん、だから絶対にお金がないは禁句、禁句。じゃあ逆にどうすればそれを例えば必要だったら用意できるのかとか、まあ別にじゃあビジネスでもそうですよね、じゃあ月収100万達成したい、どうしたらそれ達成できるのかっていう、どうすればっていう視点でやっぱ考えていくっていう、そうですね、あのできるやるにはどうしたらいいかっていう、うん、あの意識でいるっていうことですよね。あ、これはまあやっぱ意識の差ですよね。そう、あの、うん、本当にちょっとの差なんですけどね、うん、ここがやっぱりその引き寄せられる人と引き寄せられない人の違いってあるんですよね、うんうん、なるほどですね。そうなんです。なんか現状に今一歩ですね、ちょっと踏みとどまってる方とかもこの動画見てくださってるお客様なんかたくさんいらっしゃると思うんですけれども、なんかそういった方々に向けて、はい、例えばこれからインスタとかその SNS のマーケティングを学んでいきたいけどちょっと不安っていう方もいらっしゃると思うんで、なんか歌子さんからもですね、はい、一言皆様に向けてもしお言葉があればですね。はい、はい、そう、そこがね一番お伝えしたいなと思っていることなんですけど、はい、不安を手放す、不安を手放しましょうということですね。不安を手放すと、うん、もう不安だったらその不安のままの周波数じゃないですか。うんうんうん、うん、だからあの全肯定です。全肯定でいこうと。そう、全肯定。私は大丈夫だと。私は大丈夫、すべてうまくいっています。私は大丈夫、すべてうまくいっていると。そう、うん、それがあの女神の引き寄せ心理学の心理なんですよね、うんうんうん、だから私も大丈夫だしあなたも大丈夫だよ、うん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 、自分も肯定だけど相手も肯定する、うんうんうん、そうすると全てがあの全肯定になっていくので、うんうんうん、あの引き寄せが起きてくるわけなんですよね、うんうん、欠けてることがない、満たされていれば引き寄せが起きてくる、うんうん、なるほど、はい、うん、満たされているってところが重要ってことですね。そう、あの不安を不安になるし不安になっちゃう気持ちってあると思うんですけど、うん、それは不安のパターンを持っているだけで、うんうん、そこは修正できるのでそれをお伝えしています。なるほどです。はい、今回ねちょっと歌子さんにいろいろ引き寄せの話だったりとかを踏まえた上でですねいろいろお話をさせていただいたんですけれども、最後にですね、はい、こちら歌子さんですね LINE アットを、されていらっしゃるということで、はい、アットマーク歌子888でこれ絶対ですねアットマークもお忘れなく LINE アットで ID 検索ねしていただきたいなと思うんですけれども、あのこちらでですね色彩心理ワークシートと幸せオーラを高めるテキストですね、はい、あと15分無料相談、この3つのですね、プレゼントをですね歌子さんの LINE アットをお友達追加いただくと、もらえると、いうことになりますので、ぜひね歌子さんのその配信の仕方もどういった配信してるのかっていうのも参考になると思いますし、まあ、あとはその引き寄せに興味がある方もですねぜひ、お友達に、ね、なっていただけたら、すごいいいんじゃないかなというふうに思いますので、ぜひねチェックしてみていただければというふうに思います。ありがとうございます、はい、ありがとうございます。でまたね、この動画見てくださって少しでもね参考になっている方はぜひ高評価ボタンとチャンネル登録もねお願いいたします。はい、また下の方の概要欄からね私とお友達になっていただくと、SNS 集客大百科もねプレゼントさせていただいてますので、はい、まあ、今回ねちょっと長々とちょっとね長めの動画を撮らせていただいたわけなんですけれども、まあ、メンタルセラピストの歌子さんが半年で8315フォロー集めて売上7桁を達成した方法というね、ことをお話をいろいろさせていただきました。はい、ぜひね、これも何かしらの、はい、参考になればなと思いますので、歌子さん、本日は本当にありがとうございました。ようこそありがとうございました。はい。